二次プロジェクト先輩後輩のネクスジと二重の絡みが激アツい。二重がネクスジについて語ってくれたり、動画を撮ったりと胸熱な絡みがたまりません。そんなエモエモな2グループの関係について紹介します。ネクスジと二重は韓国の芸能プロダクション JYP エンターテインメントと日本の音楽会社ソニーミュージックによる合同グローバルオーディション二次プロジェクトからデビューしたグループ。二重が選ばれた二次プロジェクトの盛り上がりも本当にすごかったですよね。その当時ハマりまくって食い入るようにオーディションを見ていた記憶が。そしてその弟分ボーイズグループのオーディションだなんてさらにハマらないわけがない。最高すぎて何度泣いたことか。そんな二次プロですが、一般の応募者と JYP の練習生が混ざってオーディションを受けていることも面白さの一つ。 JYP の練習生だったのが二重のマコ、ミーヒ、リマの3人とネクスジ合格者の中ではトモヤ、ヒュイ、セイタ、ハルの4人。セイタとハルは JYP 練習生期間が短かったので二重の練習生メンバーとの絡みはあまりないようですが、トモヤは2年7ヶ月、ヒュイは2年10ヶ月と練習生期間が長かったため、小中学生の頃からマコ、ミーヒ、リマとの絡みがあったようです。二重のお姉さんたちとちびっこネクスジ、どんな感じだったのかとても気になりますよね。今回はそんなネクスジと二重の絡みについて紹介します。幼い頃から一緒に練習をしていたっていうだけで胸熱なのに、さらに仲良しだったなんて。その証拠写真がこちら。ギャー、トモヤちっさい、ヒュイさらにちっさい。ヒュイは小学生から JYP 練習生だったので、マコと並んだ美女が完全にお姉さんと弟。ああ、トモヤも小さい。リマが2004年生まれの20歳、トモヤが2006年生まれの18歳なので、実際は2歳差。中学生の幼いトモヤと比べると、めっちゃ年上感あってよい。この写真はやっぱり史的伝説ショットだわ。中学生の少し幼い可愛いモヤが美人すぎるリマヌナとこんな近くでツーショットってやばくない？しかも再押しかける再押しは激アツすぎる。練習生時代のリマとトモヤの駅聞きたいな。練習が大変すぎて練習生同士の関わりはないのかと思っていたのでなんだか嬉しい。男女関係なく練習生同士が仲良しっていうところも JYP の良さですよね。今からは二次プロ2のオーディション中も応援コメントが本当に友達なんだ。すっこ。リマちゃんがともやくんゆうひくんって言ってる。動画でもニナとリマが二次プロ2について語っていました。自分たちの後輩のオーディションをちゃんと見守るリマ&ニナ。デビューしたばかりだと思っていた二重もすっかり先輩に。みんな13歳とか14歳とかで可愛い赤ちゃんというニナですが、オーディションの時はバブちゃんだったメンバーも美女も急成長して身長もかなり高くなり、もう赤ちゃんじゃなくなっちゃったよ。いや、ゆうきあたりはまだバブちゃんか。ミーヒちゃんがともや呼びで、ともやくんがミーヒヌナ呼びの尊い世界。ミーヒからはネクスジのデビューが決まってからともやにおめでとうといったエピソードも。ともやとミーヒが並んだ絵面とか見たら、ネクスティがいろんな意味でひっくり返って発狂ものです。仲良しっぷりはまだまだ続く。なんと誕生日にはおめでとうという関係性。めっちゃ豆おじゃないですか。ネクスジのともやという日、毎年リマの誕生日にボイメ送ってるのは愛おしすぎる。ともや、リマちゃんに続いてまこちゃんにもおめでとう言ったみたい。尊い。まこちゃんおめでとう。あとさらっとまこ、ミーヒ、リマが、ともや、ゆうひって呼び捨てで言ってるのが最高よね。二重の口から日本人男性の呼び捨ての名前が出るってだけで、なんだか不思議な感覚になりません？あれ、嫉妬かな？これ。動画でお互いについて話すのは見ていたのですが、ファンが求めていたのはネクスジと二重が同時画角に収まること。その時がとうとう来た。ネクスジが日本初ステージとなるザ・ミュージックデイ2024に二重も出演している。絶対に絡むに違いない。絡まないわけがない。期待に胸躍るネクスティ。きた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 。なんとマコ&マヤと一緒に登場。ファンは転げ回って大喜びしたでしょう。しましたよね。この絵が見たかった。みんなでかい。マコ&マヤと並んだことで初めて分かったネクスジのでかさ。ともやは筋トレしていたけれど、なんだかんだ華奢ボディだと思ってたのに。マコ&マヤが細くて小顔なのはわかるけれど、それにしてもネクスジでかくない。まだ公式から身長を発表していないネクスジ。
こりゃ妄想が止まらなくなる。ネクスジと二重の背丈の差にキュンときた。まこちゃん、まやちゃん紹介ありがとう。できればネクスジくんたちの声も聞きたかったけど次のお楽しみということで、ネクスジが何なのか世界にお見せしよう。ネクスジの曲紹介で噛んじゃうまこかわいい。ネクスジの曲紹介をしてくれたまこ&まや。まこが紹介で噛んでしまったのですが、ネクスジにとってはそのおかげでリラックスできたとか、まこが後日語ってくれているので必見です。まこちゃんがともやとのコラボ、ザ・ミュージックでいの裏話してくれてる。まこ、ともやはいたずらっ子です。追いつきたかった憧れの先輩まこに紹介してもらって、ともやも嬉しかっただろうな。二重先輩ありがとうございます。次はリマやミーヒとも絡んでくれたらネクスティは大暴れです。そして、ザ・ミュージックで2024に出演後に上がったチャレンジ動画。これまたファンにとって眼福でした。まずはゆうきとまやのコラボ。まやの優しいお姉さん感とゆうきくんのマンネ感がたまらない。私の最推し同士が並んで踊っている。うわ、最後の絶妙な距離感たまらんね。ゆうきくんだってさ、22歳のお姉さんと16歳の男の子。6歳も差あるの。時の流れ。正確に言うと5歳差。かわいい。しかもこの微妙な距離感がゆうきっぽい。もう少し近づいてもいいのでは。二重のライズアップのダンスもゆうきが踊ると新鮮ですね。そしてともや&まこの可愛すぎる兄弟感。2人の笑顔最高すぎません？とうとう見れたこの組み合わせに感動。まこ×ともや、どれだけ二重とネクスジのコラボを待ち望んだことか。日プロ1位通過の頼れるリーダー同士でのコラボ最高すぎるよ。コラボしてくれてありがとう。日プロのオーディション中のインタビューでは、同じ練習生だったまこに置いていかれたような寂しい気持ちだったと語っていたともや。とうとう同じ音楽番組に出演してコラボして、もう泣けてきちゃう。まこも嬉しいよね。日本での初パフォーマンスをまこ&まやの紹介でスタートできたネクスジ。まだ日本の音楽番組に登場する機会は少ないですが、9月7日と8日に京セラドーム大阪で開催される2024ザ・ファクトミュージックアワードではネクスジと二重が同日に登場。おお、見たすぎる。他にも8月からは日本でのショーケースや映画館でのライブビューイング、ナイロンジャパンやシュプールでのハイブランドコラボなど、デビュー後の活躍が目まぐるしいネクスジ。二重先輩のように世界で活躍できるアイドルになるのが本当に楽しみですね。これからも最高の絡みを期待しています。コメントや高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。